この2匹が自転車に乗る天才犬だ。果たして 20m を何秒で走るのか。第一コースはピーター、オス4歳、自転車歴3年。第二コースは桃太郎、オス7歳、自転車歴6年、ピーターの父親だ。さあ、いよいよスタート。まずは両選手ほぼ横一線。ピーター選手、そして桃太郎選手、ともにペダルに力が入る。しかし土屋の意地か、桃太郎選手パワーを出す。ぐんぐん引き離す、ぐんぐん引き離す。あっという間に残り5m。ゴールはもう目前。桃太郎ラストスパート。桃太郎一気にストップ。一体どうしたのか、アクシデントか。なぜかバンク。勝利目前に大ハプニング発生。そんな桃太郎選手を横目に、ピーター選手ラストスパート。最後の 5m を駆け抜け、今ゴール。勝者はピーター、37秒59。そして桃太郎もゴール。犬の自転車 20m 走、勝利はピーター。記録は37秒59。果たしてこれはギネス記録になる。